ジグラドドジョンです。今回はね、チャレンジ新しく来ております。ペンキアートキングチャレンジって書いてあるんですけど、ちょっとここら辺で名前変わる可能性があるということです。これもね、某イカゲームでしょ、これ。某イカゲームのペンキでしょ、もはや。これはもうね、早速見ていきましょうか。村はこんな感じになってて、ドラゴンが主体の攻めになってますね。で、今回ちょっとね、フリーズが5発入ってて、忙しいタイミングで撃たなきゃいけなくなってしまう可能性が非常に高いです。はい。で、先にちょっとフリーズのポイントをお知らせしておこうかなと思いまして、ここ2つあるじゃないですか。出っ張ってる壁、クロスボウの隣に壁がちょんちょんって出てると思うんですけど、この内側に合わせると、ここの施設すべてに、フリーズがね、この施設たち。に全部かかるようになってきます。で、最終的にね、ここにねテスラとかも生えてくるんですよ。なので、ここのフリーズの重要性が非常に高いので、最初ちょっとこのフリーズだけ練習するといいかもしれないっていうのがね、ワンポイントアドバイスというわけで、早速やっていきましょう。じゃあ早速やっていこうかなと思います。まあ簡単なね、比較的簡単なやつ集めました。まあキングをね、使わなくてもね全開取れる方法もあるっていうか、取れたんですけど、ちょっと難しいかなと思ったんでやめました。はい。このボマーが強いです。ボマー置きながら援軍釣って、でゴブリン一体をね、いい感じのタイミングで出すと、このネクロのスケルトンも焼くことができます。でロケバル使って内側の対空砲切りに行きます。これね、ちょっと序盤難しいんですけど、アーチャータワーをバルーン3体で 1-2-1 と落ちつつ、ボマーでカット、そしてキングを逆サイド流します。でここやばいんですよ、ソラワナ。ここの空穴をバルーン一体で解除して、最終的にね、これテスラシングル IT とバルーンで降りに行くので、まあその意識しといてください。その準備です。はい。もう先に撃ってましたね、今回は。まあギリギリまで引きつけてフィストを押すような感じで、6時の対空砲に対してもロケバルです。ロケバルのね、 2-2 で内側の対空砲と、ここの6時の対空砲を折るようなイメージ。でこのライドラのイメージなんですけど、タンホール金庫あるじゃないですか。金庫とタンホール、あそこにライドラレイジを当てます。ここに当てることで、このクロスボウとエアスイーパーが折れるんですよね、バゴーンと。はい。でさっき教えたフリーズ、まあ、今回の場合はね、一発そのちゃんとねフリーズを当てれば成功できるような形だったんですけど、あとは残ったところね、うまいこと呪文をポンポン置いてあげれば、ドラゴンたちが押してっての前回になるという形です。序盤がちょっと忙しいのと、覚えなきゃいけないので、ちょっと何回か見てもらう必要があるかなと思うんですけど、これによってドラゴンの残りの数ちょっと見てください。これめっちゃ残ってますよね。まあこれが比較的簡単な方、これでもちょっと簡単な方です、正直。うん。よりなんだろう、キングなしとかそういうのやろうとするともっと難しくなっちゃうので、まあ、そもそもちょっと今回のチャレンジの難易度自体が少し難しめって言えば難しめな方に入るのかな。まあ、細かくね、サイドカットのドラゴン流れないようにしたりとか、まあ、ゴブリンとか特に指定の位置ないで、最初のボマーの後ろにつけるゴブリンのタイミングだけ、あとはこういう風に回収に使うだけになってます。はい。これがちょっと細かくやったタイプで、次はまあある程度もうちょっとラフにドッカンっていった気がしますね。バルーン2体でまずはアーチャータワー切って、でアーチャーター切って、まあ今のはねボマー使って事前に援軍釣ってっていうやり方でやったんですけど、多分それ難しいと思う人もいると思うんですよね。僕も覚えるまでめんどくせえなと思ってたんで、でライドラで、この中のエアスじゃない対空砲まで折るのは一緒で、ちょっとだけ援軍釣れるんで9時の方に引っ張ります。事前の準備はもう一緒で、あとはさっきやったボマーっていうのを後出しでやるっていうイメージですね。でキングの後ろに呪文タワーとかあるじゃないですか。あの辺に対してベビードラゴンでサイドカットをしてあげるって感じですね。で今回はこのゴブリンを使うことで、この細かいね、スケルトンを処理、ポイズンにギリギリ入れていきたいみたいな感じでゴブリンを使いました。はい。であとはキングをサイドカットに使って、ベビードラ両サイドカット、内側にライドラ、はい、これをさっきのドラゴン同じような形で進めていく感じで、3時のシングル IT は一緒。バルーンで降りに行きます。で、ここもフリーズ、最初に教えた通りの場所にフリーズ打って、もう一回フリーズ同じように打って、で、3時今バルーンも平行で、シングル IT のところ、罠チェックっていうところから入って、こう同じような感じで打ってますね。
で、ユニットたち向かってきたところにうまい感じでレイジを打ってあげる感じ。はい。で、ボマーは11時のところから刺して。まあ、どっちの方が簡単と捉えるかは人によって変わってくるかもしれないんですけど、まあ、事前にいろいろやってから後でドラゴンバーっていきたいのか、今回みたいに当時、サイドカットの部分をね、もっと簡略化して、簡単にかなりやってます。はい。そうすると、この後から出したボーマーがもう結構伸びてくれるんですよね。これ見てもらえればわかる通り。で、キングもね、サイドカットの目的だったので、最初に死なずに。まあ、どうだろうね。こっちの方が、余力はあるっちゃあるんですけど、まあ、ライドラ3体とキングそのものが残っていっての前回という形でね。まあ、やりやすい方、真似してみてください。はい、というわけでいかがだったでしょうか。ドラゴン3体、ライドラ3体っていうところでね、そもそも本体のユニットとして使えるドラゴンの数がちょっと少なめっていうのと、ウォーデも当然いないのでね、ちょっと難しいかもしれないんですけど、覚えれば簡単です。10時のところの対空砲を内側、ロケットバルーンで落としつつ、6時の対空砲もロケットバルーンで落として、まあ、ドラゴンが進む道を作ってあげるっていうことと、3時のシングル IT っていうところをバルーンで落とすために、事前に罠チェックをしてから本体のバルーンを通してあげる。そして、一番最初に伝えました。フリーズの位置ですね。練習中にパンパン打つのは簡単かもしれないけど、実際にドラゴンとか展開してる時に打つのが難しいっていうところですね。途中にも言ったんですけど、ライドラっていうところをターンホールのところにレイジライドラで飛ばしてあげることでクロスボウやスイーパーが折れるので、そこを意識してあげるっていうところ。ちょっとね、考えなきゃいけないところも多いです。で、ドラゴンたちが流れないように十字のとこにベビードラゴン置いてあげたりとか、細かくね、状況判断は必要になっちゃうんですけど、まあ、基本的にはこの流れでやれば全開取れるかなというところなので、ぜひ真似してみてください。というわけでチャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。また見ましょう。さよなら。